いただきます。冬って感じして逆にいいかも。ジオカストラ着きました。全部石造り。折り越しから皆さんにお願いする昔のお弁当箱ですね。いただきます。大砲が並んでます。皆さん信じられません。壁紙みたいになってんだけど全部石造り。そそくさそそくさそそくさ。かなり高額の出費になったわけです。皆さんおはようございます。今現在私はですね、アルバニアのサランダという町に来ています。で、今現在の時刻がね9時半です。これから私はね、バスに乗ってジロカストラっていうところに向かいたいと思います。ジロカストラはね結構伝統的な建物なんかもあったりして、ちょっと気になるちっちゃなバザールとかもね調べたところあったんで、今日はねそこにさらっと、行ってみようかなと思います。それでは今回ジオカストラ編スタートです。とりあえずね、今からフレンドシップパークっていうところの近くからバスが出てるらしいので、そのバスに乗ってジロカストラっていうところに向かいたいと思います。はい、ちなみにサランダはねこういう感じでアドリア海に面したリゾート地として知られていて、夏のハイシーズンなんかにはね多くのヨーロッパの方々がここに押しかけるというような感じで人気のリゾート地になってます。サランダについて知りたい方はね、前回の動画を見てください。はいはい、今ね、バス停に着きました。あれがねバスが、ジロカストラ行きのミニバスになるんですが、今現在の時刻が9時50分なんです。なんですが今聞いてみたところ、私勘違いしてて10時発だと思ってたんだけど11時発だったんですね。だからあと1時間あるわけですよ。ここからね近いところに、お食事屋さんあるので、遅めの朝ごはん食べてから、時間を潰してまたここのバス停に戻ってきたいと思います。はい、ここのお店ですね。ここはねもう前回の動画でも、2回ほど行って紹介しているので、そちらの動画もね合わせて見てみてください。はいはい、今ねすぐ届きました。でね、前回食べたねピラフとちょっと違う感じで、マジはいピラフだなっていう感じのものが届きました。はい、じゃじゃん、こちらになります。これが多分おそらく100レクだと思います。前回はねトマトベースの、なんかオレンジ色のちょっとスープっぽいピラフだったんですが、今日はね本当にはいピラフって感じのピラフです。いただきます。今日は何も食べてないのでちょっとお腹が空いてます。なんかね、前回も言ったんだけどアルバニアのご飯はちょっとねトルコに似てるかもしれない。トルコのピラフも私本当に大好きなんだけど、ちょっとそのピラフに似てる感じ。これではねちょっとゆっくり、ピラフ食べていきます。はい、完食です。今食べ終わりました。ごちそうさまでした。美味しかったです。はいはい、今ね食べてきました。でね、今もうバスの前まで来たので、もうバス乗り込みたいと思います。でね、片道がね400レクでした。今ねジオカストラ着きました。なんですがめっちゃ寒いです。多分さっきまで雨降ってたのかなってぐらいね、地面が湿ってたりしててすごい寒い。で今現在の時刻が12時半です。だからバスでだいたい1時間半ぐらいで着いたという感じです。今から私はねジロカストラ城とか、ジロカストラバザールがある中心地までここから歩いてね3、40分みたいなんで、タクシーもねちらほらここら辺あるんですが、運動がてらね寒いんで、あとは節約で歩きたいと思います。もうなんかねその目の前のモニュメントは2025って書いてあるモニュメントで、ちょっと早いですよみたいな。Thank you。優しい。こっちのねアルバニアの人たちはねみんな車譲ってくれます。歩道歩いてたらほら、ここら辺もタクシーのうんちゃんたちがたくさんいます。観光客向けの車なんだと思いますが、はい、私歩きますよ。ほらダウンジャケット着てるもんみんな。はいはい、今ねちょうど歩いて15分ぐらい経ったんですが、結構急な坂道があったりするんで、坂道とかあんま登りたくないよっていう人はねタクシーがいいかも。今私がここをね歩いてる道見ればわかると思うんですが、地面がこういう感じで全部石造りになってるんだよね。でここのジロカストラは石と板の町と呼ばれてるらしいです。この独特な石造りの住宅が結構ね特徴的になってるみたい。これが全部ジロカストラ中に、浸透してる文化みたいです。でね、ここのジロカストラは、アルバニアの南部に位置していて、人口が約4万3000人みたいです。で今ねここ私が歩いてるところが旧市街になるんですが、ここの旧市街はね13世紀に、建設された城とか、あとはオスマン帝国時代のね建物とか多くて、2005年にね世界遺産に登録されてるみたいです。はい、車はこんな感じで普通に走ってますが、すごいよね。全部石造り。壁はこんな感じ、地面はこんな感じっていう感じです。はいは
はい、今ね歩いてますが全部石造りで、人がマジでいないの。どこ行っちゃったんですかって感じ。なんかすごいね未知の世界って感じ。ほら目の前には猫ちゃん歩いてきました。結構太ってるデブっちゃな猫がほらそそくさそそくさそそくさ。はい、地元の猫ですねあれは。はい、石畳と猫すごいなんかマッチしてて雰囲気を今出してくれたんだと思います。そういう演出。全部石です。ほら壁まで全部石。ほらすごい。あれれれ今歩いてんだけどさ、レストラン全部やってないかもしれない。なんか廃墟みたいな感じになってるけど違うのかな。なんかビール飲めんのかなみたいな感じのところあるけど全然。お、なんか人々がいるのが見えました。多分そこの通りがねバザールの通りになると思うのね。でバザールの近くにその13世紀に建てられた、ジロカストラ城があるみたいなんで、ちょっとねそっちの方、今行くんですが、なんかそっちになると人が多そうですね。はい、今ね、バザール着きました。すごいバザール着いたら結構いろんなの売ってそう。はい、こういう感じでねなんか絨毯っぽいやつも売ってますね。絨毯っぽいのとか、あとはバッグが売ってたりとか、3ユーロでこういうピアスが、はい、売ってたりとか、可愛いクッションが売ってたりとか、バッグ絨毯があったりとか。ジロカストラってこういう感じなんでしょうか。声がガサガサになってきました。なんか一応飲食店こっちになるとやってそう。なんか声がガサガサになってきた。お、可愛らしい樽もありますよ皆さん。ほらおしゃれで可愛いクマちゃん。結構ねここもそうなんだけど書いてあるんだけど、アルバニアのレストランはねフリー Wi-Fi が使えるところがすごい多い。でどこのトイレもねレストランとか結構貸してくれます、無料で。なんか冬って感じして逆にいいかも。すごい晴れてるサランだからすごい曇ってて霧がかってる冬の街に来たって感じで、1時間ちょいですごい別世界に来てしまった。なんかちょっとあれなんか迷い込んじゃったみたいな感じです。はい、ちなみにこういうマグネットもある。で全然押し売りしてくる雰囲気ないから、観光客いないからみんな気抜いてんだろうね。はい、ここにいますよって感じですが、これはあれ一応ムスリムだから、ムスリムの方が多いから帽子なんでしょうか。お帽子のムスリム感は全然アルバニアは感じないんですが、ムスリムの帽子なんかも売ってたりとか、バッグちゃんが売ってますね。はい、私もこのようなバッグをね、トルコで買いました。これねトルコちゃんで買いました。はい、そしてね、こっちに行くと、ジロカストラ城あるみたいなんで、こっちに歩いていきたいと思います。クリスマスっぽい装飾してあるレストラン、カフェみたいなのあります。はい、こういう布とかね、可愛らしいこういう、なんか編み物なんかも売ってますね。おばあちゃんが、はい、いる。これ何ですかね。置物？ただの。上にはアルバニアの国旗があります。これは、クリスマスのソリですね。はい、あれサンタさんどこ行ったのみたいな。今多分、どっかのカフェで今お休み中なんだろうけど、このような感じでトナカイ2匹待たせて、サンタさん今どっか行っちゃいました。帰ってくるのを待ちたいところですが、そこまで私もねのんびりしている時間はないので、ジロカストラ城に、向かっていきたいと思います。よいしょよいしょ。なんかね今ね現地のおじちゃんたちに聞いたらね、ここの坂を登ると近道になるよって教えてもらったんですが、結構ねこの石畳危ない。つるって滑って膝ボテってなりそうな感じ。結構ねこっちのジロカストラに来るとやっぱリゾート地のサランダとは全然雰囲気が違くて、アルバニアの軍隊みたいなものが売ってます。確か鎖国を30年前までしてたんですよね。はい、多分おそらく着きました。これがねジロカストラ城になるんだと思うんですが、あれれって感じ。絶景とか期待してたんだけど絶景とか見えないくらい霧がかってて、どんな感じになるのか分かりませんが、とりあえず行ってみます。はい、料金はね、400レクみたいです。はい、これ払って、中入ってみます。はいはい、今ね入りました。でね400レク払ったらねこの、ジオカストラのカードもらえて、これをゲートでかざして入るっていう感じです。はい、で入ってねなんかすごい雰囲気。はい、向こう側にはね今ねそっちの、ここのエンターから入ってきたんですが、こっち側にはね大砲がずらっと並んでるんだけど、もともとここはねカラシャって呼ばれてたらしくて、地域の政治的経済的中心地として発展してたらしいです。で1919年にオスマン帝国の支配下に入り、その後、城が拡張されて宮殿やモスクが建設されたらしい。で19世紀以降防衛機能を失ったもののオスマン様式の建物が多く残り、2005年にここがねユネスコ世界遺産に登録されたというような感じになります。だからこれから、皆さんを連れて行きますよ。はい、
はい、こんな感じで大きな、はい、大砲のようなものがあります。はい、暗くなっちゃうんだけど、これずらーっとね、向こうまで大砲が並んでます。これもね、はい、ずらーっと大きい大砲が、ほら、ドカーンって、はい、ずらーっと。多分スマホの方が映ると思うから、スマホでも一応映します。はい、今ね、ちょっとスマホに切り替えました。こっちの方が全然大砲映る。はい。その丸いところからなんか覗くのかな、この大きな長い、筒状で大砲を撃つみたいな感じなんでしょうか。こっちにはちょっとちっちゃめのやつがあるけど、これも大砲なんでしょうか。うち本当になんか軍事のなんかそういうの分かんないんですけど、全然わかんないんだけど、なんか左側の大砲の方が、気持ち長い気がする。ほら、左側の大砲こんな感じで長すぎ。はい、右側の大砲こんな感じでちょっとコンパクトな感じ、こんな感じでした。はいはい、今ねスマホの映像で映したんですが、ここにね大きな兵隊さんの像があります。今ねここの説明書きちょっと見たんですが、この像はね1964年の像みたいで、このパルチザンの像は第二次世界大戦中にファシストイタリアとナチスドイツによるアルバニア占領に対抗した抵抗戦士を表しているらしいです。はいはい、そんな感じでした。なんかねここの近くにクロックタワーあるみたいなので、そこ行きたいと思います。なんか壁紙みたいになってんだけど、あれどうしよう景色も何も見えません。壁紙です。霧、これはこれで幻想的。めちゃめちゃ上がってる。何も見えない。ほら下町なんですが、今私はあそこの階段からずらっとね、近道で登ってきたんだけど、何も見えません。なんかすごい絶景が見えるって聞いてたんだけど、全然見えないです。はい、ほらかろうじて、ちょっと不気味なトラックが見えるって感じで、画面青い、すごい病弱な子みたいになってるしさ、なんか火曜サスペンスとかの雰囲気出てません？なんかジロカストラは火曜サスペンスっていう、タイトルにしようかなね。でもこれはこれでね、なんかねより雰囲気が出ます。霧がかった感じで、クロックタワーどこですかって感じなんですが、ミストっていうさ映画があるんですが、それ思い出しました。こんな感じ、ミスト。はい、知ってる方いたら確かにって思ってくれると思うんですが、ほらもうなんか何この映像って感じの映像になってません？すごすぎ。はい、お手洗いはね一応こういう感じで、無料で使えるようになってます。はい、石造りの、お手洗い入りたい方は入ってみてください。はい、女性用トイレは普通に綺麗。ただティッシュはないですね。はい、ティッシュは持参しないとないので、ティッシュは持ってきてください。ただ普通に綺麗です。で、男性の方はそっちになるのですが、はい、ちょっとちらっと覗きます。誰もいないので、はい、わかりませんが、はい、こんな感じ。以上トイレ紹介でした。はい、多分ここをまっすぐ行くと、クロックタワーがあるのかな。なんかもう寒すぎて、なんかドームが見えてきました。はい、ドームはこれみたい。リビングトラディショナルって書いてあるけど何なんでしょうか。このような感じで伝統的なねイベントが行われてたのが、向こうの霧の中に見えるドームなんだと思います。はい、寒すぎ。枠しかないじゃんもう。はい、このような感じ。皆さん信じられません。クロックタワー見つけたんですが、霧で見えません。ズンチャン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 。はい、あれです。クロックタワー霧がかってて見えません皆さん。はい、ちょっと近くまで来ましたが、はい、このような感じになってます。はい、クロックタワーで、ここの枠を通ると何があるんでしょうか。一応このクロックタワーは昔中に入れたんだね。なんかねゲートみたいなものがあって、上に登れるような感じになってるんだけど、今は入れないね。すごいなんか映画のなんか中に入っちゃったみたい。なんかこういう映画ありますよね。はい、何も見えません。はい、下はこのような感じ。これ天気良かったらすごい綺麗なんだろうな。けどなんかこれはこれで幻想的。一応皆さんに分かりやすく私がここに立ってみると、はい、何ですかこれ。何でしょうか。何でしょうかこれ。これはこれで幻想的。はい、ここのクロックタワーのねこの下なんかスペースあるんで行ってみたいと思います。ほいほい、皆さんも一緒に、ちょっとねハリーポッターの世界を冒険してる気分になってください。ここは何でしょうか。なんかまた寒そうなスペースありますが、
なんかあります。すごいハリーポッターだ。石畳のちょっと、なだらかな、急斜面っていうような感じで、なんだ檻か。すみません、出してください、お願いします。出してください。こんな檻越しから皆さんにお願いすることでもないですが、12月こんなね薄着で、スレコみたいなサラッサラのスレコパンツを履いて、ジロカストラに来たら凍え死んじゃいます。なんかほら、どうなるにゃーみたいな感じですよ。はい、今ねそっちのクロックタワー行ってきたんですが、こっちにね、オスマン帝国時代のパン屋が見れる、ところがあったので、ちょっとここの階段をね、下って見ていきたいと思います。人々がねまだこのお城に住んでた時に、今から見るオーブンは、ほぼ常にね、稼働してたみたいで、パシャの兵士に食べさせるパンを焼いていたっていう感じですね。確かにちょっと香ばしい匂いがしてきた。ここだ、ここでね、はい、パンを焼いてたらしいよ。兵隊さんたちに差し上げるパンを、ちょっと落ち着く香ばしい匂いがするのっていう、昔ながらのオーブンでした。今ね大砲を見て時計塔を見に行ったっていう感じなんですが、向こうまでね行けたりとか、こっちもなんかねスペースがあるので順番にね見ていきたいと思います。これがね多分全体の模型図になります。ジロカストラ城の模型図、多分これがクロックタワー。そうで、私はさっきね、ここら辺からツーッと行って、ここら辺からね、はい、霧しか見えないですと言って、はい、言ってたところ、こう見ると本当に壮大ででかいよね。あの時計塔もすごい大きく見えたのに、こんなんですよ。こんなちっちゃいのね。はい、こっちにもねなんかスペースがありますね。はい、こっちもちょっと行ってみましょう。また檻でした。もうさすがにさっきと同じオチになってしまうので、さっきみたいなことはしません。皆さん出してください。もうしません。はい、それではねいよいよ、この上上がっていきたいと思います。この上には何があるんだろうか。全部石造り。これはもう半屋外みたいな感じで、ほら外が見える。ちょっとねここに道があるからここ行ってみます。はい、登って手がかじかむ。あらららら、またハリーポッター来ちゃった。なんかのお庭みたいな感じだったのかな。ここなんだろう。なんかちょっとちっちゃなチャペルみたいな感じになってたんですね。それでは、そこのちょっと光が差し込んでいる細道行ってみましょう。細い。どこに着くんでしょうか。また外に来ました。けど行き止まりですね向こう。しかしこの足場が弱そうな、螺旋階段登ってみます。なんもありません。はい、特に何にもありませんでした。まあね、こんな感じでした。今ねさらっと全体的に回って1時間半ぐらいかかったかなっていうような感じなんですが、霧がかってて何も見えなかったけど幻想的すぎて、で私こういう景色は今まで見たことなかったから良かったです。これはこれで綺麗な景色を見たい方とかは夏場とかね暖かい時期に来た方がいいかもしれないです。今からねちょっとお腹も空いてきたので、ちょっとねレストランにね避難して温まりたいと思います。ほいではお邪魔しました。はい、このような感じで中入ってんのかな。めっちゃリアル。これは昔の兵隊さんの服でしょうか。はい、こういうのがあります。はい、ここら辺もそうですね。こういう、兵隊さんたちが使ってたのかなっていうバッグが売ってます。はい、ここはそういうバッグ屋さんみたいな感じなのかな。これ多分昔のお弁当箱ですね。兵隊さんたちの。あとは、鈴みたいなもの、水筒、お弁当売ってます。いくらなのかは分かりません。ワンちゃん寒いんだろうけど収まってないですよ。多分猫用のちっちゃいカゴみたいなのがあるんですが、ワンちゃん収まってないんです、カゴに。かわいすぎ。寒いよね。ここにも猫ちゃんいました。なんかガラスの下に葉っぱがいっぱいあるんだけどね、これをね触ろうとしてんの。かわいい。今ねさっきのお城のところバザール付近から15分から20分ぐらい歩いて、レストランに着きました。ここです。ここちょっとね評判良かったんで入ってみます。今はね誰もお客さんはいないですね。今ね注文したやつ届きました。じゃあ、こちらですね。野菜が食べたかったので、今回ね野菜プレートをもらいました。これが200レクでした。でどこも無料でこのような感じで、パンがついてきます。あとねお水も親切にくれました。いただきます。とりあえず私は人参ちゃんとナスいただきます。何ベースなんだろう。
ぬるい、美味しい。なんかお母さんの手料理って感じ。美味しい。気になるやついただきます。インゲンだ。インゲンの外側をスライスしたやつです。じゃがいも。唯一あったかい。で、私の大好きなピラフ。ピラフ一番柔らかくてあったかい。おじいちゃんたち向けのご飯って感じする。歯が弱い人用のご飯って感じ。味はめちゃめちゃ美味しいです。この調子で食べていきます。はい、ごちそうさまでした。美味しかったです。はい、ごちそうさまでした。美味しかったです。もう息が白いので、今現在の時刻がね、16時半なんですが、ここから歩いて15分ぐらいのところにね、17時発のバスが出てて、それ逃しちゃうとね、もう野宿って感じになっちゃうので、そのバスに乗って暖かいサランダに向かいたいと思います。それではお邪魔しました、ジロカストラ。今ね、私ね、車の中にいます。で、なんでかっていうとね、17時のバスがなくなっちゃったのね。で、タクシーのおっちゃんたちに囲まれて、もうタクシーしかないよみたいな感じで言われて、で、明日のバスしかないから宿泊するか、もうタクシー乗るしかないみたいな感じになった時に、近くのおっちゃんが救ってくれて、なんと車に乗せてくれたんですよ。で、今ガソリンスタンドでね、今チャージしてるんだけど、で、このままね、サランダまで送ってくれるみたいです。Okay, now 30. That's it. いや、今現在ね、19時半になります。で、やっとね、サランダに今着きました。17時のバスに乗れなくて、で、なんで乗れなかったっていうとね、現地の人が言うなら本当だろうと思って、私もそれを鵜呑みにして17時のバスでジロカストラからサランダに帰ってくるつもりだったんですね。なんですが、それってハイシーズンだけなんだって。オフシーズンの今はもうバスっていうのはジロカストラからサランダ行きのバスは運行してないみたいなのだからないって言われて、じゃあどうするってなった時にめちゃめちゃ高額のタクシーを使うしかなかったのね。で、そのタクシーいろんなうんちゃんに聞いて回ったのは、みんなね150ユーロ、めちゃめちゃ高額、3万弱って感じかの額を払ってサランダに行くしかなくなったのね。で、その時に一人のおっちゃんが現れたんですよ。で、そのおっちゃんが今から車で送ってやる、でもその代わり今俺はお金がない、だからガソリン代だけ払ってくれるかってなって、ガソリン代だと多分70ユーロとかそんぐらいになっちゃうけどいいかって言われて、もう全然それならまだタクシーよりも全然安いし、バスもないし、今日中に帰るってなったらその方法しかないから、じゃあお願いしますってなって、知らない日本人の女をサランダまで送ってくれたわけで、一回ガソリンスタンド寄って70ユーロだったんだよね。半分出すって言ってくれて、半分あるって言ってて、半分出して私が40ユーロ払ったんだよね。40ユーロ払って車で進んでたんだけど、アップダウンが激しい山道だからすぐガソリンがなくなっちゃったので、マジでもうゼロみたいな。でも進まない、やばいっていうところにガソリンスタンドが運よく現れて、そこで私の30ユーロでチャージしたんですね。トータルで私は70ユーロ払ったっていう感じなんだけど、400レク4ユーロしか払わない体でいたから、かなり高額の出費になったわけです。話があんまりまとまってないんだけど、とりあえず日帰りのジロカストラ旅行はね、オフシーズンは向いてないなと思いました。これからちょっとセーブしてね、旅していきます。そういう報告でした。とりあえずね、サランダに今着くことができたので、ここからホステルに向かいたいと思います。ちょっとね、結構グダグダで、思いもしないことが、ポンポンと起きるような動画になりましたが、楽しんでいただけたでしょうか。これからね、アルバニアのね、都市いろいろ回っていくので、そちらの動画もぜひよかったら見てください。ここまでご視聴いただきありがとうございました。少しでもね、いいなと思っていただけたらグッドボタンとチャンネル登録お願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。またね、バイバーイ。Time